너무나 아름다운 탐바름 왕국. 그곳엔 아름다운 빨간머리 소녀가 살고 있었는데 얼굴은 물론 마음씨까지 착한 약제사 소녀였죠. 하지만 그런 그녀에게 누군가 찾아왔으니 ラジ王子の愛称？はい、つまりはおめかけさんですね。 그 아름다운 여주를 가지고 싶었던 라지 왕자. 강제로 협박하며 첩으로 사물어들었죠. 하지만 그걸 받아들일 수 없었던 여주였고 머리를 자르며 탐바름 왕국을 떠납니다. 그리고는 새로운 인연을 마주했으니 大丈夫かゼン。怪我は？頭打ってないか？1+1は2。あれお前誰だっけ？光秀だよ。ああ、そんな名前だったんだ。キキでお前は本当に誰？こんな森の奥で一体何を？ 후드를 벗겨봤더니 아름다운 빨강머리라고 있었고 갑자기 자신을 치료해준다는 이 녀석. 이거 함부로 신용할 수가 없겠죠.何よ。 그러자 자기 팔을 치료하는 여주. 그 깡따구 쩌는 소녀가 너무 마음에 든 남주였죠. これで大丈夫。へえ、いい手際だな白雪。慣れているから。薬剤師やってるって言ったでしょ。そうだったな。でそんな薬剤師がなんで家出したんだ？ 결국 남주에게 모두 털어놓습니다. 赤い髪を珍しがって自分のそばに置きたくなったって話。相手にしたら果物屋でリンゴを買うようなものだったんじゃないかな。白雪。だからかけらで見飽きてくださいと思って髪を置いてきたんだよ。それはいい判断だ。よくそのゲスから切り離した。お前の大事な赤だもんな。大事な赤？ああ、赤ってのは運命の色のことを言うんだろ。今は厄介なだけでも案外いいものに繋がってるかもしれないぞ。 모두가 탐내기만 했던 희귀한 빨간머리. 이런 따뜻한 감상은 처음이었죠. 하지만 여유도 잠시 탐바름 왕국에서 서한이 도착했으니 痛み始めてる。この赤もうダメかな。なんちゃって。 하지만 그런 여주를 보고 있을 수 없었던 남주. 그 사과를 그냥 먹어버립니다. 그리고는 쓰러지고 말았으니 毒だ。解毒は？ちょっと待ってください。ダメだ。これだけじゃ調合できない。早くして。誰だ？おや、リンゴを口にされたのは白雪殿ではなかったか。解毒の薬はある方が持っています。おとなしくご同行願いますね。 결국 하는 수 없이 라지 왕자 앞에 온 여주. 해독약을 달라고 간청했지만 접이 되면 준다며 협박했으니 私としてもこれほど目を楽しませる娘と分かれば遠くへやるのは惜しいからな。何を？あら、失礼を。ラジオ氏、どうぞお好きにお連れください。 하지만 거기서 빠꾸 없이 난입하는 남주. 공격하는 외무사를 가볍게 제압하더니 それ以上その娘の耳が汚れるようなざれ言を吐かないでもらおうか。 그 시절 스윗 멘트를 날려버리는 남주였죠. 근데 독을 먹었는데 어떻게 움직이는 거야? 사실 어렸을 적 독의 내성을 길렀던 남주. 호기롭게 난입한 건 좋았으나 그래도 상대는 왕자죠. 私と君とでは身分が違うのだぞ。これは失礼を。タンバルン王国第一王子ラジ・シェナザード殿。え？では面倒だが改めてその紋章。お初にお目にかかる。私はクラリネス王国第二王子ゼン・ウィスタリア。 알고 보니 타국의 왕자였던 남주. 라지 왕자를 아주 혼쭐 내줬고 덕분에 자유의 몸이 된 여주였죠. 白雪、俺が森で言ったことを覚えてるか？俺としては今お前といることは運命の方だと嬉しいんだけどな。お前が自分で向かった森に俺たちがいて関わりを持って互いの身を守ろうとした。それがこの場限りの毒かこれからのつながりかお前が決めればいい。 물론 여주의 선택은 남주의 손을 잡는 것이었습니다. 그렇게 클라리네스로 이사 온 여주. 약제사로 일하기 위해 약국을 찾아왔으나 あいにくとうちは間に合ってるんだよ。しかし君がかい。見た目で判断するもんじゃありませんよ。 거기서 궁정약제사 시험을 알게 된 여주. 합격만 한다면 남주가 있는 성에서 일할 수 있었죠. 물론 시험을 보기 위해선 많은 지식이 필요했고 약초를 구하기 위해 허락을 받으러 왔는데 어째 담장을 넘고 있는 남주가 있었으니 何してるの？ゼン。ちょっとした運動だ。執務続きで体がなまってもいかんからな。つまり執務が続いている中抜け出してきた？まあな、しばらく顔も見られていなかったし会えたな白雪。
이건 뭐 아주 썸 제대로 타고 있죠. 직접 마을 밖까지 데려다주는 남주였고 약초가 많은 섬으로 떠납니다. いい薬草があるといいな。日が暮れる前には帰ってくるよ。 그렇게 혼자 와서 약초를 채집하는 여주였지만 はじめまして。 용문도 모른 채 납치를 당한 여주. 대체 어떻게 된 건가 봤더니 あんたさ、一国の王子でさえ手に入れられなかった品ってどう思う？どこに献上しても山ほど褒美がもらえそうだよね。何？例えば生まれながら宝石で飾られたような赤髪の娘とかね。私をどこかに売ろうって話？物騒だな。献上だって献上。 그 탓에 꼼짝없이 감금당한 여주였고 뭔가 이상함을 감지한 남주는 여주를 찾아왔으나 白雪がいない？昨日の夜も明かりがついてなかったし、本当一体どうしちゃったんだろうね。 따라서 빠르게 구하러 가는 남주였지만 우리 여주도 그렇게 호락호락하지 않았고 빠르게 제압한 뒤 도망갑니다. 一日中縄を削っていたのか。なんだあいつ。 물론 이 성의 모든 문은 잠겨 있었고 납치범의 손바닥 아니었죠. なんで2階に？言っとくけどここは山の中だぜ、赤髪。たとえ出られてもあんた一人で逃げられると思うわけ？私は自分で行くと決めた場所がある。こんなところで立ち止まっていられない。だから他を渡ってください。 하지만 미로 같은 복잡한 성의 내부 막다른 길에 몰리며 위험에 처했지만 お願い聞いて。なんだ。麻痺作用のある薬草を燃やしたからゆっくり休んでください。さっき2階にいたのが私に上がられるのが困るからだとしたら 진짜 머리 뒤지게 좋은 여주. 2층 창문을 열어 겨우겨우 탈출했지만 그걸 또 따라온 끈질긴 이 새끼. 이대로 다시 잡히는 줄 알았으나 誰だてめえ。よう白雪、日帰りじゃなかったのか？千、怪我は？あ、平気。なんともない。そうか。 그렇게 훌륭히 여주를 구해낸 남주였습니다. 이후엔 남주와 친해지며 성에도 들락날락했지만 그걸 안 입고 깨보는 이도 있었으니 身分を示すものを持たず殿下の友人と称す赤髪の娘。いやしい色だ。 한편 농땡이 피운 대가로 쉴 틈 없이 일하고 있었던 남주였는데 幻聴。いや、本物だよ。全、白雪は俺とキキが呼んだんだ。寝てる暇があるなら白雪と会う。そう言っていただろう。それはお前らがネロネロやかましいから。書類の署名に白雪って書いたりしだす前に少し一緒にいたら 아주 그냥 여주에게 푹 빠진 남주. 그녀와 함께 있는 시간이 너무나 소중한 그였죠. 하지만 그걸 제지하기 위해 찾아온 하루카 우작. 軽々しく外の人間と会うな。あなた様は一国の王子というお立場。親しくする者は特に用心して選ばなければなりません。気に入らないか？娘が期待しつけ上がります。それ相応の身分が欲しいだの、国王陛下に紹介してほしいだの、身勝手な要求をされたらどうします？強い者にはすぐに屈し、自分の力では一つも前に進める、そのような娘をそばに置くなど、殿下が臣下たちに非難されるだけで何の得もない。自分の力では前にも進めぬか。なるほど。ではそんな期待を持ち合わせていない娘であれば 그저 남주가 퐁퐁당하지 않을까 걱정해서 건넨 충원이었지만 여주를 굳게 믿고 있는 남주의 모습 결국 굽히고 돌아갈 수밖에 없었죠. まったくあのお方はあれでは何を言っても無駄だな。やはり娘の方に頼むほかないようだ。了解。 첫 번째 스텝은 성의 출입을 막는 것. 다시는 출입하게 하지 말라고 경비병들에게 일렀지만 ならば殿下にお伝えしなければ今しがた白雪殿をお通ししたばかりだと。何？城内に本を忘れたと言われて。まさか殿下のところに。もう今の点で本当に善が今日このまま城を出たらもう会いには来られなくなる。善に何があっても本人に確かめないと。 여주 역시 남주를 굳게 믿고 있었고 그 어떤 소문에도 굴하지 않았지만 赤髪のお客人、その先一歩も踏み入ることなく立ち去れ。これって善に近づくなってことだ。 보통 여자애라면 개쫄아서 도망가야 할 부분이었지만 그 협박에도 전혀 굴하지 않는 여주. 결국 강경책을 쓰렸던 그 순간 白雪、
何やってるんだ? 결국 모든 사실을 알게 된 남주였죠. 何もせずにここを行き止まりになんかしたくない。私を善に合わせたくない人がいるならその人にぶつかってみないと。 물론 위험하다며 말리는 남주였지만 전혀 물러서지 않는 여주. 결국 혼자서 단판 지으러 옵니다. 待て、侵入者を見つけた以上この場より奥へは行かせられん。即刻立ち去ってもらおうか。外部の人間を城に招くなど権力なくしてはできぬこと。それほどの方に招かれるような身分が君にあるようには見えんのでな。ではあなたの言うように私がここにいてはいけないのならその剣で切り払って止めればいい。自分の力では前にも進めぬ。引け娘、切るぞ。お好きに。俺も遊びで言っているわけではないぞ、はるか子。前王子の名を語った伝令に心当たりが。お見事。こりゃ矢を置いたくらいじゃ引かないはずだ。 자신이 범인이라며 모두 자백한 이 녀석. 사실 두 사람 모두 남주를 위해 움직이는 충신이었죠. 俺のためとそう言ったか、はるか子。俺はな、権威や地位を何より重んじる者が周りにいるのも悪くないと思っている。多様な考えがあるのを知るのは一国の王子として必要なことだからな。 어찌됐건 그 충심을 인정한 남주. 자비롭게 후작을 용서합니다. 그리고 그림자 뒤에서 일하던 노비를 측근으로 두기로 결정했죠. 이후 시간이 지나 궁정약제사 시험날 거기서 웬 꼬맹이 약제사를 봤으니 せき止めの調合あれだと七色葉とココソウが必要か。あ、すみません、つい。確かに七色葉とココソウもいるけどまだ採取時間じゃない。日が昇ってすぐ薬効の高い時間に取りに行くよ。 여주도 모르던 해박한 지식을 알고 있는 이 녀석. 최연소로 궁정약제사가 된 천재였죠. 白雪善、これから試験だろ。落ち着いているか？割と？割とってお前。行ってきます。 그렇게 에너지 보충하고 시험에 임하는 여주. 약초원을 관리하는 실기 시험이었는데 신경 쓰인 남주가 몰래 보러 왔으나 誰だ？善。よう白雪。びっくりした。どうしたの？待て、近づくな。 갑자기 누군가에 의해 갇혀버린 둘이었죠. 朝には視察が入るから。試験の最中に俺といたなんて知られたらまずいだろ。あれ？だけど善、何か用があってここに来たんじゃ？いや、なんとなく足が向いただけだ。そうなんだ。 그러나 중 뭔가 이상함을 발견한 여주. 水はちゃんと下を通ってる。環境は正常なのに花に力がなくなってる。 그러자 직접 물을 맛보는데 다른 쪽 물과 비교해봤을 때 확연히 맛이 달랐죠. 水路に毒素が流れてる。毒？お前それを飲んだのか？大丈夫。人には影響ない。そうなのか。薬草とか薬木が持ってる毒素で蜜みたいな味がするものがあって、それが水に混ざってるんだと思う。でもここにそんな薬草はないのに。上の水は平気だったから下のどれかが毒素を作る薬草。これ明けしぐれじゃなくてゆらしぐれなんじゃ。 뿌리를 먹어보자 유라시구레가 맞았고 이대로라면 모든 약초가 시들게 생겼으니 善、ここから向こうまでの水路を閉じて。私は土から全部植え替える。俺が手を貸したら審査に響くかもしれないぞ。今できる一番必要なことをやるよ。お前の道が狭くはならないのか？この国で善の味方になれる道を行くと決めた。見失わなければ大丈夫。しるべがある。 당장 시험에 합격하는 것보다 약초들이 중요했던 여주. 밤을 꼬박 새며 약초원을 갈아엎었죠. 薬室長、おはようございます。おはよう。なぜ殿下が園内に？ 솔직하게 모든 사실을 털어놓습니다. 夜中に不審者と間違われた受験者がいたんだけど、鍵はそいつの仕業かしらね。席争いから一人弾き出そうとしたのか？白雪くんも殿下との親交は時と場所をわきまえるように。はい、申し訳ありません。待て、俺が勝手に来たんだ。その勝手に文句を言わせないご身分に善様はあるということです。殿下の一言があればこのご友人を無条件で宮廷薬剤師として迎えることもできますよ。そんなことしてみろ。この娘は二度と城へは現れないぞ。俺は進んで怒りを買いたくはない。それは光栄です。室長。ごめん、どうやつふさ、白雪くんは。 이런저런 소동이 있었지만 훌륭히 합격합니다. 今回の試験はね、ただの薬草園管理じゃない。間違い探しだったのよ、ユラと明木の。
気づいて記録書に書いてくれればそれでよかったんだけど、まさか園内全部を植え替えるとは。류가聞いたら驚くでしょうね。 이 시험을 고하는 건 최연소 약재 공정사 류였고 그와 함께 일하게 된 여주였죠. 하지만 부침성이 전혀 없는 그였기에 남들과 일하는 게 불편했으나 リュウ、これ七色葉とココソウです。先ほど薬効の高い時間に採取しました。覚えてたの？はい、とても衝撃を受けたので。衝撃？素晴らしい考え方だと思って。 거기다 환자가 꼬맹이라며 무시할 때는 そんないい加減な判断でしていい話じゃない。撤回していただけますか。 자신을 위해 화내주는 이상한 사람. 그런 그녀가 계속해서 신경 쓰였죠. 俺なんでか人のことはよくわからないんです。俺の理解力が人に子供扱いされないくらい異質だからかな。特に白雪の場合は真正面から向き合うことを勧める。 한편 궁정약재사로서 남주 양력을 보게 된 여주였는데 全13歳、中毒症状と経過。毒薬投与の記録。2月5日、投与より7時間後発熱。呼吸に浅い乱れが見られるが言動に異常なし。31時間後安定。5月11日、投与直後歩行困難。3時間後解毒剤指示。7月1日、投与から30分。発熱に次ぎ全身に刺すような痛み。毒には少し慣らされててね。그 눈물 흘리는 여주를 보고 후다닥 달려온 유. あの人が一人で泣いてて。こっち向かないのか。お前が見終わるまでここにいるからな、白雪。 이후엔 류에게 감사를 전하러 온 여주. 너무나 상냥한 그녀에게 마음을 열게 되었죠. リュウ、走ってくれてありがとう。유라시구레. 사실 처음 만날 때부터 유라시구레를 떠올렸던 유. 여주와 닮은 아름다운 빨간색 꽃이었죠. 昨日まで知らずにいたものを今日知ることができれば、自分のうちに誰かの中に一つ見つけては摘んでいく。苦さも蜜もその花の名を知るために。 시간이 지나 시차를 나온 남주. 하지만 어째 낌새가 이상했으니 おい、大丈夫か。皆さん、殿下まで。定期連絡が途絶えたから様子を見に来たんだ。 그러자 상황을 살피고 온 노비. 모두가 성 안에서 자고 있다는 것이었죠. お邪魔するぞ。いけません。ここは恐ろしい魔物に取りつかれているんです。魔物？20日ほど前からです。みんな次々に体の異常を訴え出したんです。体が重いとか目の前が暗いとか。治療師もみんなを見ているうちに倒れました。 원인을 모르니 분명 마물의 소행이라며 도망가라고 했지만 그냥 빠꾸 없이 들어가 버리는 남주였죠. 特に変わったところは見当たらないな。まさか本当に魔物の仕業だったりして。そんなものがいるなら一度手合わせ願いたいね。 이후 무기고를 살펴봤는데 어째 텅 비어 있었으니 さっきの兵士も知らなかったそうですよ。鍵詰めの跡らしきものもあったし、この隙を狙われたんでしょう。 그렇다는 건 마물이 아니라 도적단의 소행이라는 것이었죠. 일단 병사들을 치료하는 게 우선이었기에 白雪を呼んだら、あの子なら兵たちの身に何が起きてるかわかるかもしれない。 그렇게 출장을 오게 된 여주. 병사들을 보살피며 이것저것 원인을 조사하던 중 白雪殿、大丈夫ですか？そんなすぐにはかからないはずじゃ。人によって違うの。白雪殿、鹿さんは外で見張りしていることが多いって言ってましたよね。はい。ということは室内に理由が。入り口から遠い場所にいる人たちは重傷に見える。 그렇게 원인을 발견한 여주. 태우면 안 되는 나무를 땔감으로 썼기 때문이었죠. 鹿さんの話だと旅の一団が移動の荷物になるからと譲ってくれたものだって。重ね重ね申し訳ありません。お前動きが軽くなってないか？はい、白雪殿に薬をもらいまして。よかった。聞いてきたみたいだね。参った。白雪お前かっこいいな。はい？
しばらくここに留まってくれるか。兵たちのことはお前に任せたい。 여주 덕분에 병사들은 무사히 회복했지만 무리한 나머지 거의 뭐 시체가 되었으니 俺はおいおい大丈夫か。勝手に近づくなって主に言われてるしな。やっちゃったよ。あなたは確かここで何を。今は前王子の従者です。そうなんだ。どうもありがとう。俺を警戒しないのかい。助けてもらった後警戒するなんて何が何やら。じゃあお嬢さん、あんた体調崩してるだろう。みんなには黙っててね。そう言われてもあんたの言うこと聞く義理はないからね。だったら一つ借りで。借り？矢で脅したことを持ち出さないのか。いいけど隠す理由を教えてよ。굳이 얘기하지 않아도 병사들을 바라보는 따뜻한 눈빛, 보통 여자가 아니라는 걸 뼈저리게 느끼는 순간이었죠. 물론 여주가 무리하는 걸 바로 캐치한 남주는 そこに座れよ。ゆっくり60秒目を閉じろ。脈拍？いいから途中で目を開けるなよ。でもよし、1、分かった。2、3。青い顔して言えよ白雪。 그렇게 여주를 재우고 도적단을 토벌하러 온 남주. 기가 막힌 활약으로 아주 박살내버립니다. 아무 일도 없었다는 듯 다시 여주의 곁에 돌아오더니 다시는 무리하지 말라며 화를 내었죠. もう隠すな、二度と。ごめんなさいゼン。一つ間違えるなよ。こうして寝込んだからってお前の働きに助けられたことに何も変わりはないからな。ちゃんと礼を言ってなかった。お前がいてくれてよかったよ白雪。兵たちのことと俺にとってもな。今回俺はお前が原動力だったんだ。私にとってはゼンがそうだよ。ゼンに会えてから何度も。 이거 그냥 7.0% 키스각이었지만 아쉽게도 아무 일도 일어나지 않았고 불륜이 병사들을 구하고 돌아가는 주인공들이었습니다. 근데 얘네 언제 결혼하냐?